どうも、みぞまりなチャンネルです、2人でこれからね、いろんな質問をしていきます。まりなちゃんの方が多いですけど、まりなちゃんよろしくお願いします。はい、こんにちは、みぞまりなチャンネルです。今日は新卒の半田君と八王子の健康診断ね、はい、ぐるっと回っていますので、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、常務社員さんの、健康診断ということで年2回ねやってますね。今日はその風景をちょっと撮らさせていただきます。原田プロ、真面目に健康診断を受けてください。ここで問診してから、問診じゃない、なんだっけ、問診か、受付と問診をしてから血圧です。こんにちは。血圧をやって、半田君ちゃんと紹介してよ、はい、トマト持たないで、はい、聴力、はい、聴力、はい、あ、すいません、ちょっと動画だけ綺麗な看護師さんでね、はい、ここで聴力を、取っていただいて、はい、まあね、タクシーの運転手さん大切ですもんね、聴力がね、はい、ありがとうございます。あ、眩しい、あ、違う、はい、え、アレクさん待ってんの、あ、これから眩しいところ笑ってる、会社訴えるはい、ここで身長と体重測るんですね。で、ここで視力で皆さんの嫌な血液検査ね、こちらですね。あれ、ここで血圧だったら血圧上がっちゃうよね。あ、間違いない。間違いない、上がっちゃうよね。で、最後は診察。まあ、これ年2回、あと、え、年2回で、あとあれか、心電図とかレントゲンは秋ということで、はい、テカってます。今転職を考えている方、タクシー業界に興味がある方、ぜひ沢和交通で一緒に働いてみませんか。詳しいことは沢和交通ホームページから、登録をお待ちしております。みぞまりなチャンネルでした。